こんにちは、桜峰葵です。今回はゆゆゆいです。めぐ、ゆのシナリオの続きをプレイしていきます。6話と7話です。短いので今回はつなげてみました。いつものことですが、初見の方はネタバレになります。 NG な方はブラウザバック等でお戻りください。また1話から5話はすでにアップしてますので、見られてない方は概要欄の再生リストから飛んでください。今年もあと数時間です。今年もお世話になりました。来年もよろしくお願いします。大変お待たせいたしました。それではプレイしていきましょう。よろしくお願いします。食事が終わったらトレーニングを行うわ。先森は全員着替えて訓練場に集まって。午後も訓練するの？午前中もたくさんやったのに。午前中は集団戦の訓練だったでしょ。午後は個人の体力と技術向上の訓練よ。はっ。メブは厳しすぎる。そう思わない？そうだよね。この前メブにもう少し訓練量を減らしてって言いに行ったのさ。そしたら、メブ！何？疲れたよ。もうちょっと休みを増やして。オーバーワークはトレーニングの効果を下げるって科学的にもそう言われていて。科学？バーテックスなんて非科学的な敵がいるのに、科学的なんて何の意味もないわ。ってバッサリ切り捨てられちゃったんだよ。さすがクスノキさん。このままじゃダメだと思う。私たち先森隊底辺層は断固状況の改善を望みます。あれ、私底辺層仲間に入れられてる？でも何かいい方法はあるの？真正面からメブに言ってもダメだった。こっちも交渉のカードを持つべきだと思う。ほうほう、どんな？メブの弱みを握るんだ。というわけでミロクさん、メブの弱みを知らない？優雅にティータイムを楽しんでいる時に物粋な話題ですわね。いや、というかミロクさん、寒くないの？今日結構風強いんだけど。風や寒さごときがミロク家の気品あるティータイムを邪魔することはできませんわ。でも今日はストッキングを履いていてよかったと心底思ってますわ。まあ、ミロクさんの行動に口出しする気はないけど。それより話は芽吹さんの弱みについてでしたか？そうそう、何でもいいんだよ。メブの弱点、ミロクさん何か思い当たることはない？そうですわね、芽吹さんの弱点といえば、なんといってもカツオ好きでないことでしょう。いや、それ弱点でも何でもないから。カツオ好きでないということは人生の 60% くらい損してますわ。だからこれは立派な弱点です。ミロクさんに聞いた私がバカだったよ。だいたい芽吹さんの弱点でしたら、私よりもあなたの方がご存知では。スズメさんはいつも芽吹さんにくっついていますから、一緒に過ごしている時間は誰よりも多いでしょ。メブの弱み、弱点、思い当たらないんだよね。メブって基本的に隙のない人間だから。まあ、私は別に芽吹さんのトレーニングメニューに特に不満はないのですが。裏切り者！底辺層仲間だと思ってたのに！底辺層仲間？見られてましたの？考え
えてみれば私、スズメさんから敬語さえ使われていませんわ。上級生なのに。ミロクさんはダメだ、役に立たない。というわけで、そこ行くしずくさん、あややさん、ちょっといい？あ、はい、何でしょう。二人はメブの弱点とか弱みを知らない？弱み？ラーメン。ラーメン好きじゃないことは弱みでも弱点でもないから。しょ。そうだ、あややはいつもメブの部屋を掃除してるんでしょ？はい、そうですね。だったら部屋の中に変なものがあったりしない？例えばやたら可愛いぬいぐるみとか、少女趣味たっぷりな恋愛小説とか。くっくっく、もしメブがそんなものを持ってるとしたら。はぁ、あ、今日も訓練疲れた。クマのプーちゃん、元気にしてましたか？プーちゃんと一緒にいる時間がメブの唯一の癒しだよ。よし、昨日買ってきた小説、王子様ラブロマンの続きを読もうっと。ついに捉えたぞ、決定的瞬間。メブがそんな少女趣味だったなんて。スズメ、このことをバラされたくなければトレーニング時間を減らせ。わかりました、わかりましたから、このことは何卒内密にって感じで。特にぬいぐるみとか恋愛小説は見たことがないですね。そっか。でもなんか変わったものとかはない？変わったものではないですが、プラモデルや模型はたくさんありますね。それだ。何度見ても惚れ惚れするわ。300分の1スケール高松城。はっ、いや待って、よく見たら天守閣のシャチがいない。天守閣のシャチは預かった。返して欲しくばトレーニングを減らせ。プラモを人質に取られれば是非もなしって感じになるよ、きっと。加賀城、別のパターンも考えられる。別のパターン？あ、天守閣のシャチは預かった、返して欲しくば。スズメ、この部屋のプラモは私が作った、私の子供のようなものよ。私の子供を傷物にした、その罪は重い。覚悟はいいか、最後の祈りを唱えろ。ギャー、きっとこうなる。いやー、許してメブ。芽吹先輩はそんな怖い人じゃないですよ。でもスズメ先輩はどうして芽吹先輩の弱点を知りたいんですか？実はカクカクシカシカで。そういうことだったんですね。トレーニングが厳しすぎると。わかりました、じゃあ私芽吹先輩と話してみます。あややが？はい、きっと妥協点を見つけられると思うんです。皆さんの疲労がたまりすぎてもいけませんし、お休みを増やしてはどうでしょうか。先森の戦技能は勇者システムを流用したものです。勇者システムは精神状態に左右されると言いますし。そうなの？はい、
心に問題があると変身できなかったり、戦犬にも同じことがないとも限りません。そうね、わかったわ。少し休みを増やしましょう。どうしたのよ、スズメ。私の時と態度違いすぎない？え、そんなことは。スズメ、あなたの場合はね、普段から休むことばっかり言ってるからよ。うっ、これが普段の素行の違い。それと休みは増やすけど、その代わりサボりは許さないからね。いい？スズメ。はーい。メブ、どうしたの？ご飯進んでないけど。クスノキが上の空、珍しい。この隙に芽吹さんのうどんをカツオのたたきにすり替えておきましょう。何やってるの、ミロクさん。こうやって少しずつカツオを布教していくのですわ。じゃあ私もメブの牛乳をみかんにすり替えて。お二人とも目ですよ、そんなことしちゃ。はーい。芽吹先輩、どうしたんですか？え、あ、ごめん、考え事してて。ちょっと気になることがあってね。今後のために割と重要かもしれない。どんなことですか？危険があったりストレスがかかったりすると雫の性格は入れ替わる。あ、でもどれくらいのレベルのストレスや危険なら入れ替わるのかしら。私もわからない。興味はある。自分でも知りたい気はするけど。もう一人の雫は戦力としてとても優秀よ。入れ替わる条件を調べておくことは今後お役目を有利に行うために役立つと思う。なるほど、一理ありますわ。雫、どれくらいのストレスを与えたら入れ替わるか試しましょう。あ、やってみる。大丈夫よ、しずく。ちょっと痛いと思うけど、すぐ済むから。やるなら早くして。しずく、行くわよ。変わらないわね。デコピンくらいでは無理なようですわ。大丈夫ですか、しずく先輩。ちょっと痛かったけど平気。メブの腕力ならデコピンで岩でも砕けそうなのに。砕けないわよ。人を化け物みたいに言わないで。もう少し大きなストレスを加えてみましょう。ここに用意しましたるは食堂の辛口カレー。そこにジョロキアハバネロのパウダーを投入。さあどうぞ。食べる前から目が痛い。ジョロキア&ハバネロパウダーのせいだね。これは相当な劇薬ができてしまったぜ。一口食べる。痛い。辛いというか痛い。しずく先輩、お水です。ありがとう。入れ替わらないわね。では次は私がやってみますわ。この家は呪われたのか。やー、テレビから女の人が。スズメ、しがみつかないで。見えない。なんでこんな怖いホラーを平気で見れるの、メブは。私も今晩眠れなくなりそうです。神樹様、お守りください。ホラー映画の傑作を取り寄せてもらったのですわ。
これを見れば、雫さんも恐怖で生命の危機を感じ、入れ替わるはず。怖い。すごく怖い。変わってませんわね。面白い映画ですが、セットに少し疑問があります。あの手の家の構造は。メブの大工魂に火がついちゃった。今はそんなのどうでもいいから、もう見るのやめよう。辛さでも恐怖でもダメ。こうなったら徹底的に肉体へダメージを与えてみるしかないわね。まずはランニングを2時間。無理だよ、メーブ。ペース配分に気をつける必要がありますわね。腹筋100回、スクワット100回、腕立て100回、これを3セット。足と腕が痛いよ、死んじゃうよ、メーブ。もっと数を増やしてもいいですわよ。銃剣の切り込み技の練習、3時間ぶっ通しでやるわ。腕が痛い。もう動けないよ、メブ。腕がちぎれそう。昨夜寝る前に思いついた私の優雅な技をお見せしますわ。弥勒さんは普通に練習してください。もうダメ、もう無理、死ぬ。加賀城すすめ、去年14歳、死因は疲労。私も動けない。良い疲労感ですわ。皆さん、疲れに効くレモンの蜂蜜漬けを作ってきましたよ。ありがとう、あやちゃん。あややは天使だよ。というか、なんで弥勒さんは平然としてるの。普段の3倍くらいの訓練量だったよ。意外なことに弥勒さんは基礎体力だけは先森の中でもトップクラスなのよ。嘘、意外。意外。皆さん、私をどういう目で見てらっしゃいますの。ちょっとつ盲信すぎるせいで無駄に動いて疲労したり怪我を負ったりはするけど、雫の性格は入れ替わらないわね。トレーニングでストレスを与えてもダメか。あ、そういえば皆さんに連絡があります。この後予防接種の注射があるそうです。え、インフルエンザなどが発生するとお役目に支障が出ますから。嫌だな。注射っておかしいと思うんだよ。針を体の中に入れるんだよ。すっごく危険だよ。注射ぐらいでピーピー騒ぐんじゃねえよ。ほんとスズメみてえなやつだな。ここで変わるの。激辛カレーや倒れるほどのトレーニングより注射の方が怖いってこと。まあ、いや、なんていうかな、そういうわけじゃねえと思うな。じゃあどういうことですの。入れ替わる法則がわかりませんわ。はあ、どうやら人格の入れ替えをこっちで操作するのは難しそうですね。多少痛かったりきつかったりしても、お前らと遊ぶのが楽しいから入れ替わらなかっただけだろ。それだけ雫はお前らに懐いてるってことさ。